斉藤亮介、1997年生まれ、宮城県仙台市出身。2019年東北芸術工科大学芸術学部美術科洋画コース卒業。現代人をテーマに、普段の生活での人の印象やエピソードをもとに作品を制作しています。青い画面は空、海、宇宙などの風景やデジタル空間など、見る人の感覚によって捉え方が変わるということをコンセプトに描いています。今回の作品のコンセプトはニューウィンド。1980年代の女性像をベースに、現代女性がそれをアレンジしている姿を描いています。見る人の年代、記憶によって印象が変わる作品になっています。